チャオ、死亡です。チャオ、五郎です。さあ、早速、ドーントレス第1弾行ってみよう。気合入ってんな。ドーントレスってなんやねんってツッコミ入れた人は、右上 YouTube カードの動画を見てね。それで、第1弾のテーマは何なの？ズバリプレデター、対、強戦士な。はあ？ピンとこない？2つとも試練とかで、パワーを上げたい時によく使うけど。そうだよね。それでって、強い人たちみんな使ってるし、積んでおけば強いんかなって。おいおい、そんなことじゃこれからも進化し続けるべきモスたちを倒して受けるのか、心配だぞ。急に、タットやマーカスが言いそうなセリフかい。早速本題に移ろう。プレデター対強戦士のポイントは3つだ。1、双方とも、選べるパワーが高く、スレイヤー強化によく使われるパークだという点。僕がそう言ったじゃない。2、双方とも、ベヒモスの状態とは無関係に、パワー強化が可能。ベヒモスの状態とは無関係って？例えば先導者はベヒモスの激怒状態に強く、ハンターはエーテルチャージ状態に強い、気絶状態に強い圧倒などもある。なるほど、今回の2つは、敵がどんな状態でもパワーを発揮するということね。そうだ。ただしプレデターは、自分がダメージを受けると15秒間はお預け状態になるよね。そこが痛いところだよね。でも自分でコントロールできるか否かは大事な要素だ。確かにベヒモスの状態はなかなかコントロールできないものね。そうだ。よく他人を変えるより自分を変えろというだろ。ちょっと違う気がするが。さて3つ目だ。3、強戦士によるダメージ増加率がわからない。プレデターもプラス3とプラス6とでダメージ増加率が異なる。つまりよくわからない。強戦士についてはドーントレスの最初の動画で言ってた話だね。それにプレデターってプラス3とプラス6で違うのか。まとめると、プレデターと強戦士は、スレイヤーを手軽に強化できるパークなので、うまく使いこなしたい。でも、どのパークが一番良いのかわからない。これが本動画のテーマだ。さて、結論はこうだ。いきなりですか？パーク1つならプラス3強戦士。パーク2つならプラス6プレデター。パーク3つならプラス6プレデタープラス3強戦士。はあ、パーク1つならとかって、どういうこと？簡単に言えば、パークには12という条件がある。いつもプレデターや強戦士を詰めるとは限らない。パークの空きが残り1つしかなければ強戦士を、2つならプレデター2つを詰め、という意味になる。なるほどね。確かに、パークは上限との戦いだよね。この表がその根拠を示している。これを理解することが、本動画のゴールと言っても過言ではない。口調が今度はアルカンみたいになってきたぞ。インテリ気取りめ。これは、タイトルの通り、1パークあたりのダメージ増加率を表している。1パークを消費した際に、どれくらいダメージが増えるかってこと？そうだ。例えばプラス3強戦士、0プレデターを見ると 19.4% とある。これはパーク1つを使ってプラス3強戦士を積むと、元のパワーの約2割増しになるということ。プラス 2% どころじゃなくプラス 20% に近いんだね。そうだ。強戦士はプラス 2% のスタックを最大10まで貯められるから、最大規格で使いこなせばプラス 20% 規格が出せるということになる。上に戻ろう。プラス3強戦士、プラス3プレデターは 15.0% とある。これはパーク2つを使ったとき、パーク1つあたりプラス 15% になるという意味。実際にはプラス 30% になることを示している。なるほど。プラス3強戦士が2割増しで、プラス3強戦士、プラス3プレデターが3割増しだけど、後者はパークの使い方としては効率が悪いということね。いいぞ、分かってきたじゃないか。ってことはプラス3強戦士、プラス3プレデターにするより、同じようにパークを2つ消費する、プラス6プレデターの方がいいってことだよね。1パークあたりプラス 18.7% ということは、実際にはプラス 37.4% になるんでしょ。正解。強戦士とプレデターのパークの組み合わせは2通りある。だから2マスの表で変動日を示しているんだ。ただし、この数字は実験結果に基づくものの、実践では違ってくることもあるので、注意が必要だ。例えば、頻繁にベヒモスからダメージを受けるスレイヤーは、プレデターの能力を発揮しきれないから、むしろ強戦士の方が良い場合もある。また、強戦士については、プラス 2% スタックが3秒で切れてしまう。だから、攻撃が遅いアックスやハンマーには適さない。あくまで強戦士は、手数の多い剣ブレや拳、剣、槍、銃向きだということね。そうだ。そうした定性的要素も考えながら選ぶ必要があるということ。そこがこのゲームの醍醐味の一つなんじゃないのか。またインテリ気取りか。どうした？まだ疑問があるかい？この表は結局は何の数字なんですか？表の上に書いた通りだ。剣ブレのスキルレベル20において、訓練上木馬の尻尾に向かって、ブレードスピンした際の V ダメージから計算したものだ。ブレードスピンは、スタミナが1になるまで3回打ち切る形とした。それを各ビルドで5回ずつ計測して平均したぞ。平均にした理由は、たまに会心が出てしまって、数値がブレるからな。会心の数字だけ計算で除外することもできなくはないが、剣ブレは攻撃が速くて、会心を見分けるのが難しい。もちろんメッキや会心などの余計なパークは積まずにやってるぞ。なるほど、実測値からできた表なのね。仮説、検証、まさにサイエンスだ。気取り目。次にこの表はパークの使用数を示している。プラス3強戦士やプラス3プレデターは言うまでもなくパークを1消費する。プラス6強戦士、プラス6プレデターはパークを4消費するということ。よく見ると当たり前のことじゃない。そうだ。大事なのは、このように斜めにくくること。
同じ小スパークが斜めに出てくるから、比較すべきビルドが見えてくる。なるほど、最初の結論、パーク1つならプラス3強戦士、パーク2つならプラス6プレデター、パーク3つならプラス6プレデター、プラス3強戦士は斜めに比較したということか。正解。そこまでわかればもう簡単だ。この表が、スタミナ使い切りブレードスピンで与えたダメージの5回平均だ。この表作るのには、久保支流5回も測定してるのね。そうなんだ。それにスタミナ使い切るまでに3回ブレードスピンを打つから、45×3 は135回は打ったことになる。大変なのね。おつ。正直大変すぎて、このコーナー、いつまで続くかわからんぞ。そしてこの表が、ダメージ増加量だ。強戦士のプレデターも積んでない左上のマスがベースになるから、ここは必ず例になるぞ。さっきの表で、各級マスのダメージマイナス左上のダメージ、をした、ということね。そうだ、引き算しただけだ。そしてこの表が、ダメージ増加率だ。強戦士のプレデターも積んでない左上のマスをベースに、何%増加したのかを表したぞ。なるほど。プラス6プレデター、プラス6強戦士にすると、およそ7割増しにもなるのか。そしてこのダメージ増加率の表を、さっき見せたパーク使用数の表で割ったのが、最初の表、1パークあたりのダメージ増加率になるんだ。なるほど。斜めに見れば、残りのパークの数から、どの組み合わせが良いかがわかるんだったね。やっとゴールにたどり着いたね。よかった。今後は迷うことなく選べそうだ。本当にそうかな？なんだよ。ここまで納得させておいて、最後にひっくり返す気なの？いや、そうではないが、この表の前提は覚えているかい？ああ、表の上に書いてあることかな？そうだ。全部で、スキルレベル20、ブレードスピン、V ダメージ、が前提だが、それらが違うときはこの表の通りにはならない可能性がある。1の武器だけでも7種類あって、2は20段階もあって、3の技が、キリがないじゃない。そうだ。厳密にやろうとすればな。でも実は2と4があまり大きく影響しなさそうだということが実験結果から分かっている。そうなんだ。ちょっと安心した。この表は全部でスキルレベル4の時の1パークあたりのダメージ増加率だ。先ほどのスキルレベル20のものを横に並べると、よく似ているだろう。その下に、ダメージ増加量のグラフを並べてみよう。当たり前だが、スキルレベル20の方がダメージの量は出ているね。でも率で見ればほぼ同じ傾向ということになる。そうだよね。プレデターも強戦士もダメージの割合が上がるパークだから、当然だよね。そうだね。これが2スキルレベルに依存しないという件。そして4のダメージの種類については、この表を見てほしい。コアダメージや DPS も似た傾向なんだね。そうだ。説明は不要だね。気絶ダメージや損傷ダメージはどうなの？いい質問だね。ただ、その2つはちょいとお詫びせねばならない。まず、今回の測定で失敗したのは、前出の通り木馬の尻尾に向かってしまった点なんだ。尻尾だと気絶ダメージは入らないのに、何も考えずにやってしまったんだ。木馬もちゃんとベヒモスと同じように作られているんだね。ということで、申し訳ないがソードで見てみよう。右の表はフレンジーブレードの気絶ダメージの1パークあたりダメージ増加率だ。傾向は V ダメと一緒だね。ただしよく見ると、ダメージ増加率が V ダメに比べ全体的に大きい。これは気絶ダメだけ計算方法が大きく異なるためだが、詳細は別の機会に譲りたい。そしてこちらの表は、バイクのピアシングストームの損傷ダメージだ。測定回数が3回なので数値誤差が多少出てるがな。損傷も傾向は一緒なんだね。長くなったが、以上で4ダメージの種類に依存しないという件でした。さて、1武器、3は何よる違いは、次回に譲ることにさせてほしい。尺が長くなりすぎるからね。出た。なんなのよ。配信者はすぐに尺の話をするよね。人の集中力には限りがある。パークに上限があるのと一緒だ。それって同じ話なの？そうだ。話す方にも限界がある。だから乱暴に言い切ってみた。わら。はーい。おつ。さあ、ドーントレス第1弾はいかがでしたか？応援コメント、いいね、チャンネル登録がモチベになります。ぜひよろしくお願いします。ではまたね。チャオ。